はい、どうも、サバチです。今回はですね、連休が取れたということで、ソロキャンプに行っていきたいと思います。で、今日ですね、泊まるキャンプ場が、恵那山荘鉾の湖キャンプ場というところですね。私、岐阜県出身なんですけど、私の地元からですね、そんなに遠くはないので、今日はですね、そちらの鉾の湖キャンプ場で一泊していきたいと思います。天気もいいので、めちゃくちゃいいキャンプ日和かなという感じです。もうあと少しで着きますので、最後までですね、安全運転で行っていきたいと思います。はい、着きました。よいしょ、こんな感じでいいのかな。よし。はい、ではですね、ちょっと受付行っていきたいと思います。なんかですね、今はなんかここの受付はやってない感じで、恵那山荘の方まで来てくださいということだったので、ちょっとね、もう一回移動します。 ETC カードが挿入されています。気持ちいいね。うわ、最高だな。ここですね。こちらで受付みたいです。ではですね、ちょっともう一回受付行ってきます。はい、今ですね、受付を済ませてきました。ちょっと今降りたんですけど、今日めちゃくちゃ暖かいです。夜は寒いと思うんですけど、今日中はですね、本当にすごい暖かいですね。いやー、気持ちいいなで、今回ですね、D の6というサイトですので、はい、今からですね、そちらの方に向かいたいと思います。バイクのキャンパーさんがいますね。D の10に入っていけるか。ここ入ってくのか。よいしょ。すごいな。ここちょっと待って。いや、なかなか雰囲気あるところですよ。めちゃくちゃ雰囲気ある。あったあった。はい、到着しました。で、今日ですね、ちょっと今時刻がですね、昼の1時18分なんですけど、もう昼飯も何も食べてないので、もうすぐ設営してですね、はい、とりあえずご飯を食べたいなと思います。Days without water along the sunset road, we cross over borders to get where we are, and it's all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you. I did it all for you. It's
It's all for you. It's all for you. It's all for you. Nights without sleeping, 'cause you fear the night. And days without eating, 'cause it ain't enough for two. And it's all for you. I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  did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. When it is freezing, I will keep you warm. I will hold you closer so you don't feel the cold. And it's all for you. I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  did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you.
飲みますよ。
はい、というわけでですね、今回はですね、岐阜県にある恵那山荘鉾の湖キャンプ場でですね、一泊させていただいたんですけど、ここのキャンプ場はですね、私初めてだったんですけど、かなりちょっと気に入りました。私が泊まったところはですね、林間サイトのソロキャンプとかにおすすめなような、比較的狭いようなサイトだったんですけど、まあ1人2人ぐらいで静かにやりたいとかですね、まあ1人で本当にしっぽりやりたいとか、そういった方にすごくおすすめな場所だと思いました。あと他にもですね、ちょっと全部は見てないんですけど、ファミリー用みたいなところとか、広いサイトもあるみたいなので、ソロキャンパーからですね、ファミリーまでお子様連れの方にもおすすめなところだと思います。まあこの時期だから仕方ないかもしれないですけど、炊事場とかですね、トイレとかが水が出ないようになってますので、トイレはですね大きいポリバケツに水が汲んであるので、まあそれを使って流してくださいということだったんですけど、炊事場とかで例えばなんか水使って洗いたいとかそういうことができないので、この時期に行かれる方で、水をですね使いたいなとか使う方はですね、ジャグとかですねポリ容器などを持っていくことをお勧めします。受付のところでですね水を入れれるみたいなので、そちらで水を入れてですね、はい、使うような感じになってます。いやー、とにかくですね本当に気に入りました。雰囲気がすごく良くて、しかもですね直火 OK なところなので、直火でやりたい方にもおすすめなキャンプ場だと思いますので、ぜひですね、近いうちにまた泊まりに行きたいなと思います。今日はですねちょっと朝ゆっくりする時間がなかったので、すぐ朝起きてですね片付けてもう帰ってくることになったんですけど、まあ今日はですねちょっとこれからコンビニかなんかに寄ってなんかパンかなんか食べながらちょっと帰りたいと思います。はい、というわけで今回の動画はまあこんな感じのキャンプ動画ですけど以上になります。もしですねこの動画がいいなと思ったらグッドボタン、チャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。サンパチでした。